今日のお話はね、イカとタコの戦い。ケンノスケ、そんなにたくさんの竹ひごを持ってどうしたの？今からタコ揚げのタコを作るんですよ。それでキキトララが朝から絵の具をかき回してたんだね。でっかいタコを作る予定なんですって。じゃあ吹き流しやタコ糸も必要だね。後で届けるよ。ありがとうございます。助かります。ところで太郎ちゃんはタコ揚げの歴史を知っていますか？はい、チェックチェック。タコ揚げの歴史についてお勉強しましょうね。タコ揚げの由来はいくつかありますが、昔昔、平安時代に中国から伝わりました。この頃は貴族の遊びだったようですね。ところが江戸時代に庶民に広まって大人気になりました。もともとはイカのぼりと言われていましたが、京都や大阪のイカのぼりに対抗した江戸っ子がイカではなくタコと呼ぶようになってタコ揚げになったそうでございます。ですから今日はイカのぼりとタコ揚げ両方を作る予定でございますよ。わあ、それは面白いな。イカとタコの戦いだね。キキがイカのぼりのイカを、ララがタコ揚げのタコを作っておりますよ。タコ糸持ってきたんだけど、ウルフがお花をつけた方が可愛いよって手伝ってるみたいだよ。大きなタコとイカなので僕も手伝ってこなくっちゃ。風が吹いてるからタコ揚げには最高の日だね。イカとタコはどちらが強いんでしょうかね。絡まったまま、飛んでいってしまいましたよ。行っちゃったね。皆さん、お正月に美味しいものを食べ過ぎてお腹が出っ張っていませんか？寒い日が続いていますし、まだまだマスクが外せませんが、マスクの下はいつも笑顔で素敵な毎日を送ってくださいね。じゃあまた来週まで。バイバイ。